今日、お二人ね、ピンクでということで、笠松さんも、はい、エルビスさながらの素敵なお衣装でございますが、やっぱり今日はめっちゃかっこいい、ね、ピンクですよね。いやそうですね、衣装をパッて見たらピンクのいろんなジャケットがあって、これにしますって言いましたね。でも嬉しいです。こう、まあ、同じやつじゃないのかな、でもこういう、特別な、公開のワールドプレミア、ジャパンプレミアかの場で、こういうのを着させてもらって、参加できることをとても光栄に思います。はい、エルビス注目を浴びるきっかけになったライブで着ていたのがピンクのスーツということでね、今日お二人なかなかこうステージ上にピンクのスーツお二人揃ってないですよね。ないですね。さっき初めましてって入った時にもうもろかぶりと思って、もう完全にかぶりに行きましたから。いいですね、はい、嬉しいです。ちょっとチームピンクです今日は。はい、はい、日にぴったりでございます。ロックの日ということで、すいません、定番の、はい、キーワードとしてこのロックの日にかけまして、これはロックだったなとか、自分今日ロックだったなと思った出来事があったらぜひお聞かせいただきたいんですが、笠松さん、はい、いかがでしょうか。いやまあでもロックの日に歌わずにこのエルビスのこの宣伝に参加してる僕こそがロックでしょっていう思いますね。もう一番ロックでしょっていう、はい、私だほとんどの方がそれできないんで大丈夫です。はい、でも確かにロックですね。はい、クリスタル K さんはいかがでしょうか。ロックだなと思った瞬間。私も本当そんな感じなんですけど、このリーゼントがめちゃくちゃロックだなって感じです。もうこうしたくなります。やりたくなりますね。いやありがとうございます。これで拍手いただけるとは思わなかった。ありがとうございます。お二人今日ね、こうリーゼントもバッチリ決まってますもんね。ありがとうございます。はい。